射撃開始。火力支援を始める。これはいないぞ。お亡くなりになりなさい。具合の悪い方から順番に。SRT の力甘く見るなよ。補給品を受け取ってください。援護射撃開始。これは痛いぞ。逃がしませんわ。火力支援を始める。補給品を受け取ってください。かわしてみせます。これは痛いぞ。お亡くなりになりなさい。具合の悪い方から順番に。火力支援を始める。